や縁結びなど様々にご利益があると言われております。まもなく支柱を通過いたします。多少の揺れを伴います。ご注意ください。右に見えてまいります登山道が雲岳の小道です。志賀直哉、林芙美子などこの道にゆかりのある作家の歌を岩に刻んでおります。左一帯の尾道水道の景観は日本遺産に登録されております。展望台にてごゆっくりご覧になってください。まもなく山頂駅に到着いたしますが、この辺り一帯が千光寺公園です。ただいまロープウェイは折り返し運転しており、時間が